はい、田子の浦港に来てみました。ちょっと工事中なんですけれども、ハゼが釣れるかやってみましょう。こんな感じです。はい、餌は、青磯目になります。今日なんか大型の磯目ですね、前回に比べたら。
ここ川が流れてきたり、ここに排水が来てたりしたんでいいと思ったんですけれども、ちょっと粘ることなくて、釣れなそうなんでよそに、移ります。しかも釣り人もいないということで寂しくなってきたということで、場所変えましょう。